2021WEC レマン24ラプレース、グランツーリスモでも開催いたします。さあ、今回、予選には夢永とアルピーヌが参戦で、12台のレースとなります。さあ、まだ全身動けるか。さあ、ハイパーカー動きました。あ、電車動きましたね。はい。さあ、まずはですね、スターティングリッドを紹介していきたいと思います。まずはカーナンバー708番、まずはそのグリッケンハウス、グリッケンハウスの SCG0072番手スタート、こちらケン選手709号車、グリッケンハウス SCG007。 007、はい。さあ、ここからはトヨタ、2列目はトヨタになります。7号車キイチの7号車トヨタアカーズレーシング GR0110、そして8号車トヨタガズレーシング DR010 スター選手。さあ、ここから GTE プロクラスになります。カーナンバー92番、ポルシェ GT チーム91GTE5 番、カーナンバー72番、アボートレーシング91GTE2 番、カーナンバー52番、エレームコルサー、失礼、AF コルサ488GTE アキパキ。ここからは GTE アマクラスになります。さあ、アマクラストップタイムを出したのはアズーレです。カーナンバー56番、プロジェクト1ポルシェ 911GTE、 カーナンバー777番、クラトスの D ステーションバンテージ。3番手スタート、2列目です。カーナンバー18番、アブソリュートレーシング GTE メモリア。そして、GT アマクラス最高尾スタートは RG プレイヤー、カーナンバー33番、 TF スポーツアストン GTE。 さあ、そして予選出走できませんでした、ハイパーカークラス最高尾スタート36号車アルフィーヌ。12台がこのルマ24ラップに出場します。さあ、まもなく決勝レースがスタートしますが、全長は13キロ超えのね、このサイトサーキットで行われます。2021年のルマンを振り返りますと、トヨタのワンツー、7号車がね、初制覇、小林上選手が初制覇というルマン24時間耐久レースでした。8号車はね、ちょっと今年はトラブルが多かったので、ちょっと苦しい展開になりました。
が、このグランツーリスモでは取り返すことができるでしょうか。そしてクリッケンハウスはまさかのワンツー、予選でワンツーを築きました。これは楽しみですね、本当にね。あんまり24時間では、まあ、クリッケンハウス708号車はね、アルピーヌと結構大接戦でしたけど、709号車は、思ったよりポテンシャルが出せなかったのかなと思いますので、まあ、ここでは頑張っていただきたいなと思います。そして GT は、まあ、ポルシェ今回はね、あまり目立たなかったので、今回は目立ってますね。ワンツーがポルシェ、3番手にエフコルセ。こちら優勝マシンではない方の52号車。LMGT クラスはね、こちらクラトス選手乗っている D ステーション。こちらが初参戦、WEC 初参戦で6位という好成績を残したので、来年、2022年は、まあ、参戦するか分かりませんが、注目です。そして、まあ、TF スポーツ、アストン GT、こちらルーキープレイヤーですが、このマシンは、現実のル・マンでは、2020年は優勝、2021年は2位という好成績、2年連続で好成績、表彰台に上っています。その後ろのアルピーヌは、まあ、2021年のル・マンは、まあ、トラブルがなければ、トヨタを追い込めた、そんな展開だったかなと思います。さあ、間もなくコルベットカーブ、フォードシュケイン、そしてスタートという形になります。708号車を先頭に、まずはどんな加速を見せるのか注目になります。しっかりタイヤ温めています。タイヤを皆さん入念に温めてますね。さあ、まもなく2列になります。おっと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 。さあ、どこからスタートするのか。さあ、ル・マン、2021-24ラップレース。今、スタートが切られました。さあ、トップ708号車。さあ、ハイブリッドの加速を生かして、7号車、8号車がスタートで抜きに出ますが、総合トップ入れ替わりました。7号車、さあ、まずはホールショットを取っていく。2番手に8号車です。さあ、そしてハイパーカー5番手に、まあ、まずは36号車上がってきた。さあ、そして GT クラスは、こちらちょっとエースコルセが、後ろの GT 山クラスに、抑えられています。さあ、ちょっとお待ちください。あ、大丈夫ですね。はい。UP は大丈夫です。さあ、まずハイパーカー5台が、トップ独占していきます。さあ、RP に追いつきましたね。早いですね。12番スタート。総合12番スタートが来ました。さあ、そして、こちらプロクラスですが、ちょっとフェラーリが離れましたね。52号車、浜クラスは D ステーションが前のプロジェクトワンを襲ったかろうとしています。さっき選手、スター選手、マサト選手、ケン選手、さあ勢力図が逆転します。あまり混乱なくスタートしていったでしょうか。ポルシェのペースがちょっと上がらないですね。燃料を絞ってるのか分かりませんが、さあ、トヨタがまずは牽引していきます。トップ2はトヨタ。アルピーヌが4番手に上がってきましたね。アルピーヌ4番手です。やはり燃料は苦しいのか、クリッケンハウス。おそらくトヨタセクターなんですよね。ああ、ついていってますね、8号車もね。
予選結果とは全然違います。いやー、トヨタ強い。 GR010、 やはりこれは強いです。さあ GT クラスですが、こちら7台なんですが、ニス選手が離れて、さあコバ選手に襲いかかろうとしているのは AF コルセのフェラーリ。フェラーリがここで 488GT が前に出るのか、サイドバイサイドで、これで AF コルセが前に出ます。さあその後ろですけれども、 GT アマクラスの方はトップが入れ替わりました。さあ D 選手のバッテリートップ、2番手にはプロジェクト1、3番手にはさあインディアナポリス並んで、さあアズレ選手がこれで前に出る。アズレ選手が前、そしてクラトス選手が2番手、3番手に3メモリア選手がいます。4番手にはルーキープレイヤー選手。さあここからポルシェカーブ、高速のポルシェカーブ。さあ最初これがレッドカーブになります。ここ高速セクターはトヨタよりはノンハイブリッドグリッケンハウスの、グリッケンハウス、それからまあ、アルピンの方が良さそうです。さあ一周回ってきて、トップ5は感覚が変わらずに、順位は変わりましたが等間隔、もうテールというの状態が続いています。いやこれ面白いレースになりましたね。さあ GT クラスも今帰ってきました。モンスレート、さあ72号車を先頭に、まずはホールショットを取っていきます。アマクラスもアマクラスでミッシュ、これは今日は面白いレースになります。さあトヨタのトップ争いです。7号車、8号車、テレツノーズ、8号車燃料温存してるのかな。さあグリッケンハウス仕掛けるのか、ここは燃料温存ですね。さあアルピーノをここに追いついてくる。さあ燃費レースになりますが、さあ7号車8号車、サイドバイサイドトヨタ同士当たるか、危ない。さあハイブリッド加速していきます。重量的にも上がっているこの トヨタですが、さあ後ろがグリッケンハウスが追いついてきます。さあこれはいつ動くかが注目です。さあグリッケンハウス、その後ろアルピーヌ、アルピーヌがさあ一気に2台を食っていくのか、2台食っていって2番手だ。ここで2番手アルピーヌ、しかしトヨタちょっと駆け回してくれましたね。さあこれでグリッケンハウスが4位5位。さあトヨタ伸びていかないか。8号車サイドバイサイド、36号車、このアルピーヌまずは前にいます。さあそしてマサト選手、グリッケンハウスも8号車を捉える。その後ろのグリッケンハウス709も、おお飛んだ飛びました今。さあ、あトヨタがさあ8号車36号車を捉えてまた2番手に浮上。これでキーツ選手を逃げていきます。 GT プロクラス、こちらに選手が逃げていく状況。アキパキン選手はちょっと苦しいですね、前についていけない。さあマクラスはバンテージが逃げていきますか。さあ D 選手のバンテージが頭一つ抜けています。その後ろプロジェクト1のアズレ選手、メモリア選手、ルーキープレイヤー選手と続いていきます。いやこれは面白い展開になりました。さあここから第3セク、非常にテクニカルなセクターに入っていきます。このポルシェカンバーを抜けた後はもう本当にテクニカルセクターになります。さあ8号車がイン側に来ますが、ここポルシェカーブ手前のコーナーではいけません。ここでノンハイブリッド勢が高速コーナー強いですからね。4回やはりちょっと曲がりづらいという場面もあるので、タイヤもきついですし。さあどうでしょう、ここでグリッケン、あーグリッケンハウスが来た、3番手に上がる。あー8号車危ない、ここで飛び出してしまって5番手に交代です。
さあ、これトップ4のレースになりました。松本選手、しかしこれケイチ選手が逃げているので面倒がきついですね、本当に。さあ、リス選手、秋葉選手、あんまり変わりません。コバ選手が一番持っていますね、燃料。さあ、アマクラスは、もう本当に混戦状態分かりません。しかし、バンテージと、バンテージ同士は変わりませんが、ポルシェ同士はあんまり変わりません。あ、失礼しました。さあ、ハイパーカークラス、ちょっと離れてきましたが、さあ、ベリッキンハウスが横になられるか。押してますね。押してますね。さあ、ベリッキンハウス、前に行けと、アルビーノに言っています。これ、トヨタ8号車、先制離脱か、ちょっとスリップ圏外になっています。12号車は前との差1秒3ですから、まだ追いつけなくはないですね。1秒1。小馬選手は結構ロングとしていきますね。さあ、プロクラスはあまり注意変動なく、うわー危ない。777号車、2番手争いだ。あんなに行くとやっぱりタイヤも汚れちゃうんですけどね。さあ、サイドバイサイド3ワイドか、横に並んでくるか。 TF スポーツ並んできた。3ワイドで第一試験、 TF スポーツか、サイドバイサイド3ワイドのまま試験に入っていった。18号車が前に出るか、当たるか。あ、これは18号車アブソリュートが前に出る。アブソリュートが前、こうやってると D ステーション逃げていくぞ。日本勢初優勝なるか、 D ステーション。アマクラス、さあどうでしょう、この3台のバトルは面白い。さあ、ポルシェ VS アストンマーティン。アストンマーティンがストレートは分が持っていると思いますが、ポルシェ当たってしまった。さあ、プロジェクト1とポルシェが当たっている。もうあそこ行くとグリップないんですけどもね。さあ、そこ走っています。ダーティーなところを走っています。さあ、バンテージと DF スポット並びましたよ。さあ、バンテージ TF スポットが前、プロジェクト1の前に出ました。あ、キパ選手を抜きましたね、コバ選手。さあ、コバ選手はこれで西選手にプレッシャーをかけていく。さあ、次のインディアナポリスまでに抜けるかどうか。さあ、その後のフェラーリも来ました、来ました。さあ、フェラーリ 488GT インディアナポリス仕掛けるか。インディアナポリス高速コーナーではやはり仕掛けませんか。ここは仕掛けません。トップは変わらずハブオート、2番手にはポルシェ GT チームのポルシェ 911GT、 それからキパキンのフェラーリ 488G エボ。さあ、この3、さあどうでしょう、ハイパーカークラス追いつきましたね。8号車、8号車追いついて709号車に仕掛けて前に出ました、前に出ました。 GR0108 号車、ここから挽回です。燃料的にはあまり変わらない。さあ、マサトがトップの7号車スリップ圏内になりました。並んだサイドバイサイド、サイドバイサイドのままホーム。さあ、ここストレートで抜いていきます。あ、しかしマサトがちょっとブレーキちきりました。あ、後ろのグリッキンハウスもブレーキちきりました。さあ、しかしトヨタテールトゥーノーズになっている後ろタックルはちょっと苦しい展開になっています。
さあ、ハブオート、こちら GT プロですが、ハブオートがトップのまま、ポルシェ GT チームの QHGT は92号車、こちら2番手になっています。クラス2番手。3番手にはフェラーリ 488GT となっています。アキパキン。あとさ、これは、もうミスらずに行けばもうトップ行きますからね。さあ、入り乱れているのはハイパーカークラスですね。8号車、8号車が7号車に仕掛けていくのか。さあ、タックンが前、タックンが、さあ、トヨタ2台を抜いていく、トヨタ2台を抜いていくノンハイブリッドの強み。ここで前ですね。さあ、さあアルナージュを抜けて、さあアルナージュ抜けの方、ストレートではやはりハイブリッドパワー目立ちますね。ポルシェカーブ、さあそしてコルベットコーナー、そしてカーディングコーナー、さあそしてボード試験に入っていく。マサットはもう独走ですね。一つ頭抜け出しました。さあ、ダンロップコーナーでもう1秒にはもう手に負えませんか。さあ、その後ろの GT プロクラスはこの3台のバトル、あ、そして GT アマクラスはこちら変わりませんね、あんまりね、順位はね。まず序盤ですから、さあ、ラップタイムは3分26秒6、異次元です。いやー、早いですね。さあ、ちょっと4番手、5番手が離されましたかね。アルピーヌが苦しい状況、ビッケンハウスの709号車から、あー、もう押されてますね、押されてます、押されてます。さあ、トヨタ同士の2番手争いは8号車が抜きんでる、抜きんでる、8号車前、そのままブレーキング試験に入ってユノディエールに入っていきます。ここで離されなければ RP がありますよ。ただコマ8秒まで開いてしまいましたか。タックンはね、今日温存ですね。やっぱりトヨタ連 B。 さあ、ここでグリッケンハウスが前出る。グリッケンハウスが、いやー、行かせない RP ね。あー、絡んだー。あー、これはアウト側に挟んで、あー、こ、当たってしまった。これは痛い。グリッケンハウス1台失った。いやー、今スピンもったいなかった。さあ、これでもう708号車逃げていきます。トヨタ2番、2番手争い。さあ、まず最初に分裂したのはハイパーカークラスでした。さあ、72号車、92号車、52号車は等間隔全然順位変わらずです。6、7、8、一番燃料持ってるのは92ですね。さあ、そしてアマクラスもちょっと分裂し始めました。18号車と33号車の争いになりそうです。さあ、まずハイパーカークラス、現在レース5ラップ目。
VS8 号車のバトル。あ、こちらは7号車抜いたのか。先ほど8号車前ですよね。さあ、RP のその後ろからグリッキーハウス。ちょっとこちら、プロクラスは AF コルセ離れましたね。離れていきます、ポルシェ。あ、ポルシェじゃない、フェラーリ。さあ、そしてアマクラスのこの3台のバトルを見ていきましょうか。2番手争いです。メモリア選手、あ、ちょっと燃料残量見ていきますか。あ、ポルシェ持ってますね。あ、クラトス選手が一番使ってますね。ハイパーカークラスの燃料は、あ、やはりトヨタ持ってますが、8は結構持ってますね。7と708が同じぐらい。アルピーナちょっと使ってますね。グリッケンも妙に強引はちょっと使ってますね。やはり追いつくために燃料は使わないといけない、そんな状況です。さあ、こちらまたエースコルセが追いついてきました。777後ろ3台は呪術つなぎとなっていますね。さあ、現在エース5ラップ目。まあ、ハイパーカーで言いますと、7ラップ。まあ、踏み込めないで、あ、6ラップ目ですね。6ラップ。さあ、こちら、ポルシェカーブ、ポルシェコーナー。そしてコルベットカーブに入っていきます。こちらの高速セクションはやはりポルシェの方が分がありそうですね。あー、並んだ、サイドバイサイドになったぞ。失礼、カメラワーク下手くせ、すいません。さあ、並んだ、フォード式に並んでいくか。いやー、ここはプロジェクト1に前を受けさまっていらします。ハイパーカークラスを見ていきましょう。まずはトップマサト、2番手にキイチ。こちら開けた感じですね。こちら開けました。しかし残り、まあ、18周くらいありますので、まだレースまだあったんですね。さあ、フェラーリまた追いついてきた。タイヤ苦しいですかね。どうでしょう。さあ、フェラーリが抜きに出る、抜きに出るか。並んだ、サイドバイサイドになりましたが、スリップ使ってますかね。92号車は並ぶか。並んだ、サイドバイサイド。いやー、これはいかないか。ユノディエルのストレートでいけるかどうか。あー、ちょっとタイヤが拾いましたね。92号車今コースアウト少ししましたが、この3台ちょっと台数今回プロは少ないんですけども、別な戦いです。さあ、またトヨタ2台が追いついてきました。ハイパーカークラスです。7号車、8号車、スター選手がなかなか離れません。さあ、それぞれ入っていく。テルトルルージュの向けのスピードはこのストレートのスピードに影響します。さあ、スリップストリームを使って8号車が抜きに出るか。燃料温存ですね。抜きに出ない、ビタビタだ。2台、この2台で当たってほしくない。なん、ちょっと当たってほしくないですね。トヨタ同士ですから。
アルピーヌもちょっと追いつくといった気配はない。709もじりじりと追いついています。しかしね、ああきついな、アルピーヌタイヤがきつい。ただ最低今回2ピットですので、あんまり今回変わらないかなって思います。あー、コースアウトだ。92号車ちょっとミスをしました。しかしコースには戻っています。さあ今ラストラップで見ていますけれども、スター選手が今故障で一番速い、ケン選手も一番速いかな。あ、1分3分25秒ですからね。全体ベスト、第4セクター。スター選手もね、なかなか8号車いい感じですよね。で、LMGT プロはなかなかタイムにばらけがないですね。はい、それから、まあ、GT アマクラスは、クラト選手燃料使ってる分だけありますね。タイム的にはいいんですけども。燃料切れて、わーおー、今ケツが流れた、一気にケツが流れました。もうそろそろピットに入っていいんじゃないかっていうぐらいのタイミングです。さあ2秒4ですね。これはまずアルピーヌから入ってくるんじゃないかな。どうでしょう、まずピット入ってくるのは誰でしょうね。まずハイパーカーがどうか。あ、入んない、入らない、おそらくそれだと入らない。アルピーヌが最初に入ってくると思うんですけど、まず引っ張りますね。あー、まずそっちか。まずグリッケンですね。まずグリッケンから入っていきます。交換してどれだけ燃料入れるか。95%、まあそのぐらいだと思います。あれ、なんと入れ替わってる。さあトップがフェラーリ、エフコルスになっています。2番手にハボート、3番手に98号車。なんとなんと、さあこれストレートで抜き返すかな。どうでしょう。その後ろハイパーカーもですね、この集団に追いついてきそうです。今回2ピット以上確定なので、2ピット以上しないといけないというルールなので、まあ、2回は皆さん最低入ると思います。なのでこの週入るかな。 GT は入ってもいいタイミングだと思うんですけど、うわー、ミスった。あー、7号車失敗。あー、8号車これで2番手に上がります。だいたい40秒ぐらい、フル満タンして40秒だと考えると40秒、もうちょいかな。先生もうちょいフルプッシュしないと厳しい状態ですね。さあこの LMGT
TE クラス、アズール選手、メモリア選手、ルーキー選手はまだ争っています。しかしこの3台は燃料、うわー、マサト選手が不運だ。これちょうどかぶる、ちょうどかぶりますね。まず行かせてくれましたね、 TF スポーツは行かせてくれました。うわー、当たる。さあ並んだか、メモリア選手はここで2番手に浮上。さあフォード試験員イン側から、まずはプロジェクト1抜いていく。さあハイパーカークラス、グリッキーハウスは早村ピットです。あ、それからアルピーノも入りました。あ、ノーハイブリッド、あれ今ちょっと事故ったが大丈夫かな。はい、うわーわーわー、ちょっとこれは危ない危ない危ない。ちょっとこれでトップ2がトヨタ、トップ2がトヨタになります。それから GTE、 いやー、マークラスのトップ、それから GTE プロクラス、どちらも入ってきました。トップの2台、まず52。さあマサトがどこへ出るか。さあ結構時間かかっている。709がもう来ていますね。試験員、今フォード試験員、今5、100% 出ていった。さあタックンはこれアンダーカットを許しました。ああ、さあそしてこれでトヨタ2台が入るとブリッキンハウスの後ろになるのかな。おそらくそうなると思う。さあトップ8号車に逃げていきますね。今の燃料を使い切ろうという作戦でしょうか。トヨタ後ろからグリッキーハウスが追っかけるという状況になっています、今回のレース。さあそしてプロクラスはこの2台がトップ2ですね、ポルシェ。それから GTE、 あ、マックラスは、あ、これウィングしますね、汚れたタイヤを。ルッキー選手、これはどんぐらい入れたんですかね。700、あ、満タンですね、満タン入れましたね。アキパッキン選手も満タン、はい。あー微妙、30、まあまあそんな厳しいですね。これどうでしょう、分かりませんね、アマクラスは。さあインディアナポリス、さあまずこの中の誰が入ってくるか。うわー、ちょっとリアが流れてますね。トレーニング的にもね、少し厳しいところあると思います。さあまずはトヨタは7を先に入れましたね、7を先に入れます。さあそして LMGTE プロクラスも入りましたね。燃料的にはあまり変わらない、 9%。 ああさあステイアウトはいない、ステイ、あ、メモリア選手がステイアウトですね、唯一アマクラス。さあこの人はもうフルプッシュですね、フルプッシュ。さあキッパス選手の前か後ろかっていうのは
重要です。さあ、どうでしょう。あー、グリッケンハウス、トヨタ、あれ、トヨタ、あ、まあ、トヨタ前出たのか。トヨタが前、トヨタが前に出ました。グリッケンハウスの前。さあ、そして西選手、コバ選手が前に出ましたね。あー、Fコルセの十分前に出ました。おっと、マジか。さあ、これでアーズール選手がクラトス選手の前、ルーキー選手はその後ろ2秒9後方にいます。車がいつ入るかですよね、これね。さあ、サイドバイサイドになりました。何か8号車、さあ、これ、キース選手守っていきますね。立ち上がりはやはり、はい。あれ、落ち着いてきた。追いついてきた。さあ、52、追いついてきた。そして、アマクラス、トップは777になってますね。TF スポーツはちょっと2秒9後方にいます。さあ、このままだと8号車は、あー、グリッケンやらかした。これでキーチがまた前に出ます。このままだと36の後ろになっちゃうので、あー、でもまだ引っ張りますね。ワンピットはしないと思うので、おそらく残り2回をショートするんですけども、92号車抜きましたね。ハブオートを抜きました。さあ、ハブオートを抜いてトップに立てます。しかし西選手、これでは西選手もね、これで終わるわけにはいきません。その後ろのアキパキン選手もこのままで終わるわけにはいきません。なあ、ちょっと離れましたね。バンテージ早いな。燃料温存しないんだろうけどですけどね。燃料はおそらくちょっと温存しないと思いますよ。777。さあ、72。92。さあ、入ったのは、今現在暫定でトップ、LMGT アーマークラストップのメモリアがピッタです。18号車、アブソリュート。あ、まだ引っ張りますね、トヨタ8号車。来ている。あ、今ゴー、どうだ。クラトス選手の前、いや、後ろだ、後ろでした。さあ、また順位が、あーっと、ちょっとここで今ショートカットしましたね。今考察しました、プロジェクト1。これでストレートでスリップつければいいんですけども、
おっと、おっと、何があったんだ、ここは。あー、はみ出したのか。壁に接触。これでダメージありませんが、フコルセまで抜かれてしまいました。フコルセ来た。フコルセ来ましたよ。さあ、テールテノーズになりました。ハボードとテールテノーズ。さあ、トップアウトに行っていきましょう。さあ、ハイパーカークラス、2番手争いに並んだサイドバイサイド。あー、トヨタ、JR01、0とグリッキーハウス、708号車、どちらもエース同士。あー、ここはストレートを、伸びますね、グリッキーハウス。ここでトヨタが、抜かれました。2番手から3番手に交代です。その後ろがグリッキーハウスの709号車が来ました。アルピーヌ頑張れ。アルピーヌがちょっと差をつけられています。さあ、ハブオートの前に出たの、あ、失礼、エイフコルサの前に出たのは92号車。あー、18号車もここでちょっと4人なずりをしている。さあ、レースが徐々に動き出してきました。さあ、アズレ選手とルーキープレイヤー選手もこちらテールトゥノーズになっています。さすがに、あれ、ちょっとこれは何があったんでしょうか。あ、もうこの時点でエンジンダメージ、これは痛恨、8号車痛恨のミス。セーフティーカーありません、セーフティーカーありません。これタックンの後ろどころかもっと後ろですよ。さあ、7号車が頑張って、なんか8号車も頑張ってもらいたいところですが、これタックまでも抜かれますよね。さあ、これはどうなっちゃうんだ。さあ、 LMGTE プロクラス、ハブオートトップ、2番手にポルシェ GT チームのポルシェワークスです。ヤンベルカ52号車、ポルシェワークス。あ、マクラスもこの後ろにいるんですよね。プロクラスの後ろに甘クラスがいます。すごい。2秒差。さあ、そしてアズーラ選手。こちら、2個のパックに分かれましたね、甘クラスはね。アズーラ選手とルーキープレイヤー選手。それからクラス、こちらのゴリラ選手。この2台に分かれました。プロクラスは、こちら、トップ3はパックになっています。1パック。さあ、そしてワンツーがグリッキンハウスに変わりました。さあ、トヨタは、3-5。これは苦しい展開。そこにアルピーヌもやってきますね。しかし燃料の差を生かしたいですが、グリッキンハウスの8号車が一番持っています燃料。さあ、7号車が立ち上がり抜いていくか。しかしこの差であればグリッキンハウスの709がまた伸びてくる。ノンハイブリッドの強み、ハイブリッドが切れたところでノンハイブリッドが伸びていきます。あれ、92号車がまた前に出た。92号車がまた前に出ました。さあ、2選手、ハブオートは2番手、3番手にエフコルサ、その後ろ、なんと B ステーション来た。プロクラスに混じってくるか。そしてメモリア選手はこの位置です。さあ、ちょっとレース半分折り返しですが、7号車がまた前に出る。しかしまたグリッキンハウスがまた抜き返していく。これが何回も繰り返していく、繰り返されていく。燃費がいいトヨタですから、まあ燃費スピットで逆転したいところですよね、トヨタは。さあ、アルピーヌはちょっと苦しいですね。苦しい戦いを強いられています。8号車も苦しい。はっ、ちょっと待って、777が前に出ているのは違う。さあ、なんとアマクラス、プロクラス大乱闘、大乱闘、ルマンブラザーズスタートしました。さあ、なんとアマクラスがプロクラスを抜いて、さあ GT クラスはトップになっている。 GT クラスのトップになっているのはアマクラスだ。5台パック、5台のパック、3台後ろにアマクラス2番手。
ネオリア選手、その後ろから TF スポーツルーキー選手、 GT クラスはなんと7台のバック。構想と全然違う。さあトップ、あれ、マサト選手が2番手に なっている。どうしたんでしょうか。さあもうまずは僕は GT クラスを見たい、 GT クラスを見たい。さあ TF スポーツも前との差を1秒でくるようなペースで来ている。さあハイパーカークラスもトップ3が団子になってきた。さあレースちょうど半分になりましたが、ここで面白くなってきました。さあ7号車フリッケンハウス、708号車、709号車、この3台のパックです。さあテルトルージュ抜けて、さあユノ DL に入っていく。さあ直線になるとやはりクリッケンハウス伸びていきます、伸びていく伸びていく。さあここで抜いていく、708号車が抜いていきます。その後ろからケン選手も抜いていくか。さあサイドバイサイドになりましたクリッケンハウス、709号車。さあ709号車も7号車を抜いていきます。トヨタ2台でまとめてオーバーテイクです。トヨタ2台に抜かれてしまいました、グリッケンハウス2台に抜かれてしまいました。うわ来たよこれ。あーズレ選手はちょっと 1.7 秒遅れ。さあコバ選手はこれ抜きに出る、そしてプロクラスここで抜きに出ますね。さあやっとクレーでした。さあ西選手これで前に出れること、あー出れない、あー出れないとなるとこれはコバ選手有利。さあ甘クラスに引っかかっているところをエースコースに狙っていきたい、ハボート。うわーこれは面白い肉弾戦とかしているこのルマン24ラップレース。さあそして2番手争いですね、甘クラス2番手争い、そして、プロクラス2番手争い。さあトップ2が抜きに出ている状況。あー後ろでルーキー選手危ない。さあこちらハイパーカークラスに目を移してまいりましょう。さあハイパーカークラスはトップがマサト、その後ろからクリッケンハウス709が来ると思いきやこれは抜けないですね。これはラッキーな展開ですね、コバ選手からしたら。エースポルスでもこれ777がね、とても GT クラスをかけ回してくれたのでとても面白い展開になりました。あーメモリア選手が、メモリア選手がちょっと危ない、ちょっと交差しましたがコースに戻っています。さあハイパーカークラス総合トップの争いですが、もうレース半分を消化しています。さあオーバーテイクするか、燃料的にはトヨタの方が軽いですかね。さあ間もなく2ピット目もやってきますよね。はい、間もなく2ピット目もやってきます。さあエフコルセも抜きました。まだ食い下がるか。GT プロクラスはコバ選手がトップ、2番手に西選手危ない、これは厳しい、あードリフト状態。これでフコルセと2番手争いになりますかね。スリップスリームはまだ圏外ですが、あ圏内になりました。スリップスリームつきましたね、フコルセフェラーリ。これ西選手を抜かすなるとても面白い展開になってきます。コバ選手もねまだ2秒後ですからまだ分かりません。ただ残り10ラップレース、10ラップスという号になりますが、マサト選手トップ、2番手にはクリッケンハウス、クリッケンハウス同士のバトルもありそうですよこれ。さあトヨタも後ろからついていきます。
さあ、トヨタハイブリッドパワー生かして抜かせるか。いや、これは抜かせないかな。抜かせないですね。やはりハイブリッドパワー、綺麗ところが早いですね。いや、こちらタックン選手もね、まだ諦めずに頑張っています。18秒差。さあ、サイドバイサイドでキッチ選手がまた抜きました。逆に気配1台を抜いて、また1台抜くか。さあ、トップ争い、708号車と708号車、そして7号車、サイドバイサイド。これは苦しい、苦しい。並ばれている、並ばれている。うわ、グリッケンハウス、2台に挟まれた。さあ、グリッケンハウス、709号車。さあ、沿岸から709号車、インディアポリスに並んでって、グリッケンハウス、2台がまたトヨタの前に出ました。トヨタの前に出ました。おっと、まただ、まただ。トップ争い来ました。92号車とハブ王と72号車です。サクラトス選手もこれ AF ポルセがちょっと苦しいですね。これ GT アマクラスに抜かれたんですか。さあ、ハイパーカークラス10ラップですけれども、あー、今アンダーですね。さあ、ここでグリッケンハウス709が前に出ます。じゃあこれで残り9ラップスツーゴー。ハーブオートがまた前に出た。ちょっとこれエースコースはスペース上がらないですね。アマクラスに飲み込まれていますね。わあ、こちらも近づいてきた。さあ、ルーキープレイヤー選手もね、こちら近づいてきましたよ。わあ、マサト選手。さあ、これで709が前に出ます。709が前。次の周ら辺でピット入るかな。どうでしょう。入る気配がします。あ、その後ろ、あー、さあ来たぞ、来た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 。アマクラストップ争い、こちらも2台揃ってますね。さあ、またさっきみたいなバックになってますね。さあ、678、タイヤがきついな。やはりフェラーリの方かな。エフコルセ、やはりリアタイヤがきついです。量的にはポルシェの方がないですが、さあ並ぶか、並ぶか。さあ、メモリアが並んでいくか。サイドバイサイドに持ち込んではいけないか。やはりバンテージのストレートスピード速いですね。さあ、そしてこちら3番手争いもアゼレ選手、ルーキー選手、こちらもまだ前との差、前のトップ争い、アマクラスのトップ争いとの差5秒8ですから、まだ挽回できなくはありません。さあ、ハイパーカークラストップ争いはこの3台絞られたかな。表彰台争いですね。こちらこのままいけばですけどもね、まあ、36号車にチャンスが訪れます。レースは現在15周目を迎えています。
2021WEC にルマン GT スポーツ24ラップルマン24ラップ決勝の模様をお届けしていきます。トップは先ほど入れ替わりましたが79号車ビッケンハスがトップ、2番手にはトヨタ7号車が上がっています。78号車エースの方、エースのビッケンハスの方はマサト選手ですが今ピットインしていますね。さあそして36号車これステイアウトを選んでいます。その後ろ8号車もおそらくステイアウト。さあ LMGT プロクラスですが、さあキパキン選手が前に出ましたね。トップに出ました。さあ78号車、92号車、これはまたバックになってきそうですね。クラスはメモリアが前に出ました。メモリアが前、さあクラドスが2番手で下がっています。おっとこちらは何か見せがあったでしょうか。ルーキープレートの差が離れています。さあクラドスとルーキープレートの差は、まあ、7秒2ですからまだ挽回できなくはありません。まだあと9ラップ8ラップほどありますからね。おっとまたトヨタが前、トヨタが前です。しかしグリッキンハウス抜き返してきます。抜き返してくる。しかしハイブリッドパワーを生かしてキーチがまた抜きに出ます。さあ前には GT クラスのマシンがいますがこれはストレートで抜けるかな。さあちょっと幅を寄せていく。さあ GT が前に入れたか。さあグリッキンハウスはこれで前、前プロジェクト1ポレシェもいる中 GTE の車もいる中ここで抜いていきます。立ち上がりちょっと鈍ったところ、これでトヨタがまたハイブリッドを使って抜いていきます。ミルサンドからのここの立ち上がりは本当にすごいんですよね。ハイブリッドパワーすごく活かせるところです。あまた抜き返す。インディアナポリスさあイン側に振ってきて79がまた抜き返してきます。何回リードチェンジするんでしょう今回のレース。おっとタックンですね。これはイン幕でしょうか、イン巻きでしょうか。さあこれアウト側で立ち上がり、ああ踏みすぎてしまいました。ドッカンターボ、トップは7号車です。あー嘘でしょう。ここでグリッケンハウスコースアウトしてしまいました。いやーこれはすごい。さあ4番手争いです。まだピット入ってない8号車 VS708 号車ですがこちらまだできません。ここからレースは大波乱になっていくのか。さあ入りますね、入ります、入ります。アルピーノはこれは厳しいですね。アルピーノ VS8 号車のトヨタになるかもしれません。これはこれピット早く入らないといけない。おーさあ4番テラス今入れ替わりました。さあ708号車がこれ前に出ます。いや8号車も速いな。いやストレートの立ち上がりのスピード速い。さあそしてグリッケンハウスとアルピーノは同時ピットインです。709号車とは36号車が同時ピットインです。あーこれはトヨタでチーミングしてますね。これはチームオーダーですね。8号車708号車を抑えろと言われておりますが、さあ GT プロクラスはまだ分かりません。さああれ
ああ、カランプですね。カランプ18号車。これは苦しい展開です。残りレース7周になります。抜かれてましたね。さあ、マサトが2番手に上がっています。タックンは5番手で通す。さあ、 GT プロクラスは肉弾戦が続いています。大体このレース25、1時間30分ぐらいのレースなんですが、さあどうでしょう。キーツ選手、マサト選手の前に出られるかどうか。おそらくこれピットで抜かれない、アンダーカットされないように、おそらくこれはピット入るでしょう。入りますよね。ピットの速さも大事ですかね、ここね。ピットの速さ。さあ、これ、キーツ選手がピットです。さあ、 GTE プロクラス、こちらは誰が最初に動くかどうか。フェラーリが最初に動いてもいいんですけれども、後ろはノリアは入りますね。クラトスも入ります。さあ、同時ピットインですね。同時ピットインになります。さあ、 TF スポーツはどうでしょう。ピットあります。メモリアも 0% でしたね。8号車、トヨタ、ここで2台同時に入れますが、さあどうでしょう。グリッケンハウス709のも前に出ました。全マサトはこの位置です。さあ、トヨタ8号車、今ピット入ります。あれ、エンジンダメージ何があったんでしょう。8号車2度目のエンジンダメージですよ。これ直す時間、わあ、さあこれでアルピーヌのすぐ後ろに出ました。危ない。さあ、グリッキンハウス後ろにいるのか。さあ、エースポルセトップ先頭にして、プロクラスこの3台のバックが違っています。残りレース出たりではなく、危ない。 TAIRGR010 の7号車が今危なかったですね。あ、そうです、順位制御しなかった。甘から、さあトップ2は変わらずですね。クラトス選手 VS メモリア選手の構図は変わりません。さあ、クラトス選手が抜きに出る。777の前に出ました。前に出ました。ルーキー選手もこれに続きたいところですが、11秒差、残り7周です。
ザ GT プロはもう入ってもいいんじゃないかっていう感じですね。佐藤君、正人、2番手には喜一、3番手にはグリッケンハウス、ケンです。さあ、周回遅れをどのように抜くか。ここで切れますね。ここで切れます。ハイパーカークラス4番手争いはこれ入れ替わりましたね。8号車が前に出ました。36号車が後ろ。さあ、キッパ選手、この周ピット入っても大丈夫だと思うんですけどね。どうでしょう。3台全員入りました。ああ、やっぱりそうですよね。古葉選手が一番持ってますかね。サクラトス選手 VS メモリア選手ですね。アームクラスはね、この2台何もなければこの2台になります。92が前。ああ、逆転しましたね。さっきの順位逆になりました。70には変わらず2番手。一番積んだのは誰ですか。72ですね。ハブオートが一番積みました。さあ、ここからもガチレースになります。燃料も絞らない。さあ、残り5ラップ。ハイパーカー4番手争いが一番近いですね。15。これ帰ってきて残り5周。またです。92と72、それから52。52はちょっと離れてますから、ハブオート VS ポルシェ名門です。うわー、出たハブオート。さあ、もう裏切ってきた。さあ、これでハブオートが前です。2の DA でストリームを使って抜いていきました。しかし、それを抜きに行きますか、古葉選手。92号車。さあ、またミルサンヌに勝負を引っ掛けに行く。さあ、ポルシェ同士のトップ争いです。これに追いつきたいな、キパキン。ミルサンヌアートワーからかぶせに行きます。西、これはこらえますね。フェラーリもこれに追いついてくるとなると、どうなってると思います。さあ、18号車、777号車、コンマロビブサ、こちらもトップ争いです。ハイパーカークラス総合トップ争いは、こちらマサトが逃げています。残り5周。
サースリップについています。92号車、秋葉電車もうちょいですね、スリップ圏内は。777抜きましたね。さあもう一回仕掛けに行くのは18号車です。さあストレートここで行くか。さあここら辺ポルシェコーナー、ここら辺一帯はポルシェコーナー。さあそしてポルシェカーブに入っていきます。さあハイパーカークラス、トップはマサト、2番手にはキイチ、その差は5秒7、その後ろの剣までが8秒8。8号車はちょっと序盤のエンジンダメージ、2回のエンジンダメージが苦しかった。うわー、あれ？ちょっとリプレイ機能が使えないんですが、小葉選手が交代してますね。さあこれでもうフルプッシュしかない小葉選手。さあキパ選手 VS 西選手になるのかな。そうするとさあ甘クラスになりますけれども、クラトス選手 VS メモリア選手のこのイギリス VS ドイツの争いです。ルーキー選手は後ろ1秒縮めましたね。1秒縮めました。そうはさせないポルシェ。予選はちょっと失敗してしまったという情報が入ってきていますが、F ポルシェ決勝になると早くなった。さあスリップ圏内入った入った入った、面白くなってきたぞ。今度ハブオートに立ち向かうのは F ポルシェ、フェラーリである。フェラーリです。さあ52が仕掛けに行くのか。ユノディエル試験員、2個目の試験員になります。さあこの先にミルサンヌ、前のストレート区間があります。ちょっとこれは遠い。ブレーキングでは西、うわー止まれない、止まれない、2台止まれなかった。さあこれで52がまた前に出ます。いや波乱ですね。これでま、いや52フェラーリがまた前に出ました。しかしまだ諦めません、ハボート。その後ろからフェラ、失礼、これして、さあハボートがまた並んでくる。さあ GT プロクラス、現実でも熾烈なトップ争い、しかしゲームでも熾烈なバトル。さあハボートがインディアナポリスインガーからガツッといきました。しかしちょっとブレーキング止まれなかった部分もあります。しかし前に出ました。さあトップ争いですけれども、燃料的には両者変わりません。さあ残り4周、GT アマクラスも熾烈なトップ争い、そして3番手争いも近いですよ。さあ1秒切ってくる感じですね。さあ7秒1、ああ6秒ぐらいですかね。まあこれはまだレースが終わるまで分かりませんが、燃料的にはトヨタが持ってないので苦しい展開ですが、まあトヨタより燃費が悪いこのグリッケンハウス、これがどうか。さあ西選手が逃げますね。さあフェラーリ4号、488、これ
これは苦しい展開。さあ92号車がこれ攻めてます、攻めてます。予選トップタイムでした。92号車攻めています。さあ立ち上がりで、さあフェラーリを追い詰めていく、追い詰めていきます。ちょっとリアが流れたフェラーリですが、ここは持ちこたえます。さあストレート、第一試験まで抜けるかどうか。さあ92号車、さあストレート、スリップストリームに入って、これは抜ける距離、押すのか押すのか、何度バンプドラフト。いやいや、フェラーリもトップ争いに入れてあげようぜという気持ちでしょうか。ワークス2台がプライベーターに襲いかかっていきます。ハイパーカークラスはもう何もない限りこの順位でチェッカーを受けようとしています。選手のペースが今速いんですね。ケン選手8号車こんなに速いんだったら、ちょっとこれはもったいなかったですね。だいたいあれ、ルーキー選手抜かれてますね。アズーラ選手抜かれてました。うわー、さあトップ争い、アマクラストップ争い、さあ並んだぞ。さあこれでミルサンヌまでに18号車メモリアがまた前に出ました。抜きつ抜かれつバトル、面白い面白い、大変面白い。さあ並んだ2番手争い、2番手争いです。黒グラスやっと裏切った。さあ名門同士、フェラーリ VS ポルシェ、51がまた前だ。いや、インディアナポリスまたいにねじ込んで、92号車が前出ます。92号車が前います。しかし52号車も仕掛けようとしますが、アルナージュ、ここはフェラーリ守りますが、接触、壁にヒット、ダメージ強ですから、これは苦戦を強いられる。92号車、現実でもゲームでもそうなのか、3番手に交代。これでフェラーリがまた2番手に躍り出ます。さあフェラーリとハボートのバトルになりますが、2秒1です。メモリアとクラトスですが、こちらコンマ6秒差、まだここは逆転できますが、メモリアの方が早そうな感じありますね。ダメージ食らってるんですかね。ルーキープレイヤーはダメージを食らっています。さあ残り3ラップ、残り2ラップになりそうですね。それと帰ってきた残り2ラップ、長かった24ラップですが、さあ2番手争いが集中になりました。12号車と92号車、ダメージフロントに抱えながらもストレートで抜き返しに行く92、しかしサイドスリップ、52も伸びていく、52伸びていく、ブレーキング勝負、試験員だ、試験員だ、ここで92、いや52だ、52だ、いやまだわからない立ち上がりで、また92が仕掛けに行く、92が2番手に浮上、しかしここからニューノディエル、
ストレートを使ってまたフェラーリが追いついてきます。西はもう5秒1先。そして GT 山クラスはトップ争いまた入れ替わった。 D 戦車がまた前に出ます。さあ2番手争い、さあアキパキンがまた前に出ます。アキパキンがまた前に出ます。さあその後ろの山クラス並んだサイドバイサイド、メモリアがまた前に出る。面白い抜きつ抜かれつ。さあそしてまたルーキープレイヤーが前に出た。さあズーレがまた4番手に下がっています。さあ燃料的にはもう大丈夫ですね。グリッキンハウス、それからトヨタも大丈夫と思います。さあ熾烈な2番手争いですね。こちらポルシェワンツーか、それともフェラーリがワンツーを阻止するのか。さあパッシングをしている92号車、さあ横から92号車がダメージを食らいながらもどうでしょうか。こちら前に出ていく、前に出ていきます。しかしまたフェラーリがイン側に覗いていく。インディアナポリス、イン側を取ったのはこれはフェラーリの方ですね。 AF コルセ、さあイン側に捨ていくポルシェ、イン側に捨ていきますが、コーナーに入る前にもう9、52号車に抜かれていました。92号車アマクラスのトップ争い、これはファイナルアップまで持ち込みになりそうです。あと3ラップですかね、この位置だと。おそらく大丈夫だと思いますけど、燃料も結構温存してますね。結構ギリギリな感じです。ルーキー選手、アズレ選手が1秒2の差です。縮まってきました。さあそして GT 山クラスもトップ争いもね、結構近づいてますからね。まだ分かりません、このトップ2残り2ラップ、ここから2ラップ、エケスラ、あー92、また試験員だ、フォード試験員、またオーバーランスかかりそうになりました。さあ西はもう楽々のトップ、ハーブオート。52号車がまた92号車に仕掛けようとしています。ポルシェワークスにフェラーリワークスが仕掛けようとしています。アマクラスも1秒に開きましたか。これは結構大きな大差。さあ3番手争い、表彰台争いですが、こちらアズール選手とルーキー選手、このこちらコンマ8秒差です。あ、これファイナルアップですね、この2台は。さあトップがファイナルアップになっています。さあこれでプロジェクト 1VSDF スポーツになっています。さあトップはカランプじゃないですけど、ちょっと GR010 がカランプ、あれこれグリッケンハウス1つあるじゃないですか。ちょっと3秒2ですよ、3秒2、これは分かりません。さあまずは3番手争い見ていきましょうか。 DF スポーツ VS プロジェクト1、さあイン側、さあグリップのあるイン側を取っていく。ちょっとアウトサイドにはらんでしまったルーキープレイヤー、さあそれぞれプロジェクト1が3番手争い制するのか。ここでプロジェクト1が前に出ていく。プロジェクト1がまた前に出ていきます。しかしまた抜き返しに行く。33号車また抜き返しに行きます。さあどうだ、この第一試験員までに抜けないか。さあそして後ろからトヨタ GR010、 危ない。さあ後ろから危ない。さあ後ろからグリッケンハウスも来ているぞ。これグリッケンが来ましたか。1秒1。こちらファイナルラップになりますか。GT 山クラスはまだファイナルラップにならないかな。微妙なところです。
さあ、キッパ選手、まあ、プロクラスはもう一周だと思います。さあ、キッパ選手、後ろから赤ランプ、赤ランプ、燃料赤ランプついてますよ。さあ、これ結構微妙ですね。さあ、微妙なのはこの GR010。 さあ、全員赤ランプだと思っています。いやー、メモリア選手ちょっとタイヤが苦しいですね。前のバンテージやはり強かったですね。バンテージ強かった。2秒に引き離されています。これおそらくファイナルアップですね。後ろからもうクリッキンハウスのチップが来ていますから。さあ、2番手争い1秒8。さあ、マサトが前の D ステーションを抜けば、まあ、マクラスもファイナルアップとなります。ガブない、このポルシェガブ。さあ、まもなく最終フォード試験に入っていきます。長かった24ラップの長丁場、制したのは今現在トップ708号車グリッケンハウス、マサトが見事トップチェッカーを受けました。2番手トヨタ、守り切ったがギリギリだ。709が2番手です。あ、失礼、7号車トヨタが2番手、グリッケンハウスワンツーを防ぎました。3番手には709号車の剣が入りました。4番手8号車、まあ、ここはゴール受けてない。あー、もう燃料足りないかなー。あー、 F コルセも燃料がありません。一瞬見間違えましたね、燃料。さあ、そしてアマクラス熾烈なトップ争いを制したのはクラドス D ステーションでした。2番手にはメモリア18号車アブソリュート、3番手にはあ、こちら結局がプロジェクト1でした。3番手に、4番手表彰で逃しました。TF スポーツ33号車ルッキープレイヤーでした。RP が5番手チェッカーを受けます。さあ、こちらはまあ問題ないですかね。燃料も。西は多く続いていたので、さあ、間もなく西がチェッカーを受けることになりますか。ハブ音、ポルシェもね、ダメージ食らっちゃったのがとても痛いですよね。どうか、スケツ寸前です。F コルセ、これゴールまで走れるでしょうかね。これギリギリなところですが、さあ、そして西も赤ランプが点滅。ポルシェワンツーになりますかね。さあ、プロクラスになります。ポルシェ、闇ワイがいいですね。さあ、ハボートがチェッカーに向かって一直線。ロード、あ、終わりか。あー、チェッカー受けられずということで、まずルマン24ラップ2021、総合優勝はマサト、グリッケンハウス708号車でした。そして LMGT プロは西選手、 LMGT アーマーはクラトス選手の D ステーションが取りました。おめでとうございます。
今回はこれで、動画を終わりたいと思います。皆さんご視聴ありがとうございました。